Would just like to say before we get started here that this video is more about experimenting and seeing, just putting the fours on different teams and seeing what units, seeing what units they can click with, as because I didn't exactly play Legends for a really long time. I only just recently started playing again over the past week or so, really. I'm not exactly, in the top 1,000, so I'm not going to be fighting the greatest teams of all time or the greatest players ever. This is certainly not a showcase of how good they are necessarily, and more just a bunch of different teams that you could run them on. Some legitimately competitively viable, and some just for fun. So feel free to use any of the teams that you see in this video, and let's get started. じいちゃん、ベジータさんと修行ばかりしてないで相手してよ。いくよ。終わりだ。任せろ。終わりにしてやる。着をつける。終わらせる。夜間光殺法。すべて僕が守ってみせる。よっしゃー。これがスーパーベジット。簡単には負けないよ。登場するぜ。俺が相手だなんてよ。僕がわ任せろ。食らえ。行くぞ。ダメだ。私のとっておき。一気に行くよ。こっちだよ。俺の相手。終わらせてやる。やっと無事だ。合わせろ。いなら。俺たちが負けるわけねえ。当然だ。父さんとまた戦えるなんて。はい。わ。
ほらはっこいくぞほらどうしたほら敵やわっし終わりだマジかよわ分かっ藤田こりゃこりゃ相手になってやる許さんぞしっはっありゃ割らせるいくぞせりゃこれが本当の勝負だごはんありゃいくぞつらっつける俺の全力で俺の番だかかってきなまだオラが相手だ離せるわっ終わりだありゃちょっと聞いた合わせろファイナル俺たちが負けるわけねえ当然だ簡単には負けないよ終わりだそうだよありゃそうだ任せろ大丈夫か俺の番だ終わりだありゃここからが本番だよダメだ私のとっておき終わらせてやるおからの力はまだ温存しておこう大丈夫か今度は貴様にも見えるように俺の番だ下がってこの程度か今度は僕の番だそんな程度じゃ話にならないな
そんなに死にたいなら望み通りにしてやるさ。この力俺が任せろ。どい地獄を見せてやろう。食らえ。私のとっておき。下がって覚悟しろ。終わりにしてやる。着をつける。ハメハメ。任せろ。俺の番だ。首をつけようぜ。目障りだ。くたばれ。まだ終わらない。俺さでそらそらはあでっちゃいせやだは目障りだ。くそ食らえ。この世は地獄と一つになるんだ。孫悟空、地獄に落としてやる。そらは貴様は安い。下がって。無駄だ。ゴアだ。アメージ。終わりだ。ありゃでおしみだ。任せろ。何をしようが無駄だ。着をつける。ハメハメ。俺地獄の力が俺に注がれていく。でそらそら食らえ。目障りだ。くたばれ。地獄がお前を呼んでいるぞ。来いよ虫けら殿。食らえ。はあそらそらはあ食らえ。はあ俺の食う。大丈夫か。
任せろ。炙り殺しだ。甘い。下がって。この程度か。今度は僕の番だ。終わりにしてやる。着をつける。終わらせる。魔漢光殺法。すべて僕が守ってみせる。地獄の力試すにはもってこいだ。はっうまくだ。くそや。待ってろ。の。任せろ。しろ。俺の番だ。終わりだ。マジかよ。私のとっておき。君はさせん。待ってろ。俺くそ地獄を見せてやろう。危ない。何をしようが無駄だ。着をつける。ハメハメ。さっさと諦めるんだな。着をつける。ハメハメ。どいはっ。待ってろ。終わりだ。どけ。僕が守る。僕はや任せろ。後悔させてやる。
君は僕が守る。守れなかった。ご飯任せろ。俺の番だ。終わりだ。ありゃー、やっと無事だ。合わせろ。アイナラ。俺たちが負けるわけねえ。当然だ。悪いがオーラが生かしてもらう。よっ。任せ終わらせてやる。どこまで。そらそら。あ、そら。決める。俺が相手だぜ。上がれ。終わらせてやる。やっと無事だ。合わせろ。アイナラ。俺たちが負けるわけねえ。当然だ。